こんにちは、水口です。これはね、これフェイスマスクって言って、もうすぐ冬が来て寒くなるじゃないですか。バスボートに乗ると顔がもう寒くてしょうがないですよ。その時に被る用のこれマスクです。ボートに乗る時以外にはこうハンティングとか、あとサバゲーとかで使われてるらしいですね。で、これを被って、あとこうニット帽とか被ると完璧ですね。で、ここ今ちょっとスリットが開いてるので、このスリットをね、埋めるパーツも付属してるので、ここにはめるともう完璧です。これがあるとないとでは全然違うぐらい、もうバスボートで移動中が本当寒くて、これを忘れると本当に後悔するんですよね。で、いくつか被り物ができたので紹介したいと思います。まずこのニット帽ですね。で、余計なね、余計なって言ったらあれですね、こうタグとか全くつけずに作ったんですよ。で、低コストで暖かいっていうのを目指して、まあ中にやっとこのジェットスローが作ったっていうタグが入ってるだけですね。まあシンプルなほどいいかなっていうことで作ったニット帽ですね。かぶると、まあこんな感じですね。シンプルで OK もいいです。このグリーンとね、グリーンとブラック、ブラックですね。ね、こんな感じです。映ってるね。はい。で、冬のハンターズビーニングができてきて、一番最初に作ったねハンターズビーニングが黒だったんですよ。まあそれの復刻ではないですけど、もっと黒い色を作りました。こう日本人がね、やっぱ黒髪っていうこともあって、今年はね本当黒色の服を作ってきましたけど、まあ、これのその最後っていう感じの黒ですね。で、一番最初の黒よりもちょっと、もうちょっと黒い色です。かぶるとですね、こんな感じね。まあ、てるちゃんが今年の冬は何色にしますかっていうことで、僕が選んだのはこの黒色です。結構かっこいいですね、ね、黒ね。で、今回のハンターズビニーから少しこうマイナーチェンジがされていて、これ映りますかね。ここに汗止めというか、額がこうソフトになるように、ここに布が追加されています。だからこう被り心地がねだいぶいいですね。この額のところにこの布当てが当たってピッとするというか、で、汗かく時もここの布当て、この額当てというか、ね、布が少しだけ熱いんで、ここで汗を吸う感じですね。かぶり物もね結構作って、春夏はバッグが多かったですね。はい、これご存知6633分にですね、ブラウンです。かっこよくないですか。これ紐のねデザインはちょっと変わるんですけど、プロトなんで、汎用の紐を使ってますけど、またこう組紐で、ブラウンだとどこだったかな、ロゴがここに入ってるでしょ、ね、ロゴがねこうオレンジ色なんで、紐はオレンジとブラウンの組紐になるみたいです。でで、メッシュで、これまあだいぶ先なんですけどね、まあ、もう見せた方がかぶり物特集で、これがおそらく3月ぐらいに出ます。で、これが新色のブラウンで、ね、
ね、これプラモで、バニラホワイト、完全に白じゃないんですけど、すごく白く見えるんですよ、ね、で白で、この刺繍、この刺繍、Z セットラの刺繍が見えますかね、こういうグリーンです。組紐もここの紐ですね、この紐も白とグリーンの組み合わせ、このタグのね、グリーンと似た色になりますね。なんかすごくあのデザインの統一性は出るんじゃないかな。で、これが届いた時に、まあ、僕がどう思ったかっていうと、ちょっと白すぎるとね、こう光の加減でちょっとね、分かりづらいんですけど、実際にはちょっとグレーが入ったような、ベージュが入ったようなオフホワイトなんですよね。でも、まあ、今映像だと真っ白ぐらいに映ってると思うんですけど、でも被るとね、かっこよくないですか、白ってね、白ね。で、白はそのアルタミラでも実証されてますけど、一番涼しい色なんですよ、ね、こう光を反射する色なんで、夏なんかやっぱこう白のこの帽子が最強になっていて、まあ、僕いろんな色の6633ブーニーを持ってますけど、アマゾンなくてこれ白かなって思い始めてるぐらいですね。で、新色の白とブラウンで一緒にちょっと持ってきますね。カメラの前止めますね。ね、一緒に、まあ、既存のこの黒、もう売り切れてなくなっちゃってますからね。ちょっと時計と見えなくなっちゃう。ね、この黒。一緒にこの黒と、ね、黒、これなんかもう本当人気で、このメッシュモデル、これメッシュモデルですけど、メッシュモデルとメッシュなしモデルはすぐに売れてしまって、ね、再生産かけたかったんですけど、もう帽子ってなんか生産するのが大変らしくて、すぐには出来上がってこないんですよね。で、まあ、一番最初に作った、もうこれクタクタになってますけど、この間アフリカでもこれ被ってたから、ね、このグレーですね、グレー、この4色、まあ、既存の黒とこのグレーの4色が出ます。ただ3月の、来年の3月の中旬ですね、うん、時間がかかるんですよ、帽子作り。まあ予約を取ったりするのはまだまだ先で、来年1月の末か2月に入ってからですかね。僕が1月のアマゾン行って帰ってきたぐらいのタイミングで予約を取ろうかなと思ってます。どの色がいいかっていう、ほとんど迷っちゃうぐらい。でもう一色、ダークグレーっていう色もあるんですけど、ダークグレーはまたもうその後にしようかなと思っていて、この4色、グレーと黒でしょ、黒とグレーでしょ、黒とグレーとこのバニラホワイトってですね、ね、この4色を出す予定です。もうみんなどの色もかっこいいと思う、迷ってください、まあ、茶色は誰でも似合いますね、きっとね、茶色、ね、で、思いのほか白がかっこいいって言って、急にできる男みたいになりますからね、なんかこう爽やかさを出したい人には持ってもらえます、ね、爽やかな人はもうその真っ白を選んでもらう、まあ、どの色も似合うと思うんで、合いやすい色を選んでます。奇抜な色はね、赤とかオレンジとか黄色っていう
考え方もあるんですけど、まだちょっとそこまでの冒険できないですね。まあ完全に定番化してきたんで、この6633でどっかで奇抜な色を出してもいいかな、グリーン系が出てないんでね、グリーン系出してもいいかなとは思ってます。まあいろんな被り物がもう考えてるんでね。このニット帽の方が結構安かった、2000円ぐらいです。気軽に買ってもらってもいいし、であと新作のハンターズビーですね。でもこのハンターズビーになんかは売り切れると同じ色は二度と作らないので、これ初回の黒と似てますけど違いますからね。初回の黒はもうちょっと薄い黒でブルーが入ってるんですよ。これはもう黒ブルーは入ってないんです。黒とチャコールで作ったシルクのよりと思うんですよ。この色が欲しいと思ったら売り切れる前に手に入れてください。二度と手に入れてください。はい、ということで